俺にとってお前たちの組織は邪魔だ。リーダーのお前にはここで死んでもらう。抵抗すればこの女の命はない。この赤い髪のお前、それで弥彦を殺せ。やめて長門、私のことはいいから二人ともここから逃げて。俺をやれ。僕はただ二人を守りたい。やめて長門。早くしろ。この女が死んでもいいのか。コナンと、何としてでも生き延びろ。弥彦！やれ。はじいたこと、どうやって。やるな小僧。その目、口寄せデドーマゾー。これは長門、これは使っちゃダメ。なんだこれは。お前が影のリーダーだったようだな。インネガンを持っていようと。瞬身の術。三将王の半蔵はどうしたんじゃ。はあ、ばあさん、邪魔したの。いや、おお、まあわしのような傭兵に働き口があると聞いてきたんじゃがの、確か三将王の半蔵が。し、ここでそん話はしちゃいかんよ。あんたも半蔵の仲間と思わると殺さるっぱい。だけ変なコツは言わん方がよかよ。ここは焦らずじっくりと探りを入れんといかんの。ついてるな俺たち。はい、お待たせしました。ん、実は当店の開店記念サービスがありまして。どんなサービスなんだ。クラブフロッグ特製拷問サービスでございます。さて、お前たち下っ端でも区内を振り回していたところを見ると一応忍びだな。お前、何者だ。何をする気だ。忍法、カエル、カエルの術。やめろ。西の一番高い塔にペイン様はいらっしゃると言われている。よそ者か。教えてやろう。すでに内戦は収まった。我々の勝利だ。雨隠れを潰した。たった一人でな。たつき弥彦死んだはずだ。どうなっている。団蔵と手を組み俺たちを裏切り、
かつてはあなたを尊敬していた。ただひたすら己の保身を図る今のあんた。だが、あなたは変わった。はクズだ。貴様一体何者だ？なぜそれほどの力を？そして今やなぜこの俺に負けるのか。消えろ、半蔵。よせ。ここまで追い詰められるとはな。お前たち三人は強い。お前たちには時間をやろう。もっと強くなってからかかってこい。それよりお前たちを木ノ葉の三人と呼びたたえよう。信じられん。あの半蔵をたった一人で。神のやることだからな。恐ろしい術を使うのさ。倒したのは半蔵だけじゃない。その両親と妻子を殺め、離れた親類や友、その赤子にさえ手をかけた。全てを無にした。そしてその住処を焼き払い、秋だ。つながりのあった里の依頼主たちまで全て殺し、まさに神のようじゃないか。